企業や社会が直面する課題に対して、学生が習得している技術や知識を生かしながら、資料収集や調査分析、フィールドワークを行い、最終的にテクノロジーを応用したソリューションを作る実習を行っています。大学2年生という早い段階から、実際に社会やビジネスの現場を体験することで、課題を発見する能力が身につき、社会課題を解決できる人材に成長していけると思います。学生の自由な視点やアイデアを聞くことは、Z 世代のニーズの把握につながり、学生さんたちは最新の AI や CG などを学んでいるので、私たちとしても技術面で参考になる場面も多々あります。社会とかで実際にこういう技術が使われているとかが身をもって体験できるので、その自分が学んでいる技術がどのように使われているかを学生のうちに学べるというのは大きな利点かなと思います。奇抜な思考、発想っていうのがうまいこと活用されているところを見て、こうやって思いついたのかとか、どういうふうにこれを考えたのかっていうのははっきり分かって、すごくそのためになったかなと思ってます。